映画友達ラムです。ラムズキュン。どうも映画チンピラジャガモの斉藤です。どうも映画バカ芸人アンコです。パニパニュー。はい、シネマーションとは映画好きが集まって好き勝手映画について語っていくというチャンネルでございます。よろしくお願いします。今日はとあるゲストが来てくださっています。どうぞこんにちは、キリア和明と申します。キリア監督、キリア監督、えどうしよう、そっか、そうだ、ラムちゃん、ラムちゃんは、うん、年上の男性がすごい、あ、そうなんだ、お好きでして、はい、キリア監督、ちなみにおいくつですか。僕今54です。54、どう、ラムちゃん、どう、ラムちゃん、ケオジや、ケオジや、じゃあこの後飲み行きましょうチャラいですよ。チャラよ、あんま良くないんじゃないですか、わかんないですけど。俳優さんみたいな。かっこいい。ありがとうございます。そんなこと言っていただいて。うわ。手変わろうか、大丈夫。いやだ、あの、もう近寄れない。大丈夫です。あのね、池尾氏は遠くで見てるのが一番。そうゲストで止めてもらいますね。いやいや、そんな褒めないですよ。いや確かに、本音だよね、だから。で今度飲みに行きましょう。何で2回目やめなさいって言ったじゃないですか。確定ですよ。ちなみにキリア監督は過去にどんな作品出されていますか。ですね、2004年にキャシャーンっていう作品をやりまして、2009年にゴエモンという作品、それで2015年にラストナイツというハリウッドで撮った作品ですね、それと今回が、世界の終わりからっていう作品ですね。出ました。このね作品もちょっとね、あの後半で語っていきたいと、うん、そうですね、今言っちゃダメですよね。全然ダメですよ。はい、そして今回はそんなキリア監督に好きな映画ベスト3を、うん、はい、紹介してもらおうと思います。では早速3位から、はい、行きますか。ホワイトボードに変えて、かっこいいですよね、かっこいいですね、はい、ごめんなさい、はい、僕、ね、本当にずっと15歳からアメリカにいるんで、はいはい、あんまりね日本語が書くのが上手じゃないんで許してください。全然大丈夫、字が下手、はい、くそなんで一番ごめん、僕も言いたいです、はい、すごい下手なの。キリア監督の好きな映画ベスト3、はい、3位、はい、3位、はい、はい、ダン出た、うわー、ットマン、名作ですね、名作ですね、調べてます。いやでもですね、はい、難しい、3本に絞れとか、そうですね、膨大な中。ちなみにどう、なんか基準設けました、なんか選ぶとすごい、なんていうか衝撃を受けて、後の人生が変わっちゃったみたいなものを選びましたね。確かにエレファントマンって結構悲劇的な話じゃないですか、1980年、うん、しかもモノクロの、モノクロですね、デビッド・リンチ監督、デビッド・リンチ監督の、うん、しかもアンソニー・ホップキンスなんで、そうです、アンソニー・ホップキンスが出てて素晴らしいですよ、うん、どの辺がまず絵が美しい、はいはいはい、絵が美しい、まあ、物語も素晴らしいですし、うん、まあ、原作も読んでましたし、あとディレクションが本当に素晴らしいですよね、うん、もう神がかってると思います、うん、まあ、ワンカットワンシーンがあるんだけども、うん、こうカメラがずーっと寄っていってて、ピタッと止まった時にアンソニー・ホプキンスの目から涙がポロリッと落ちるってこう、うん、どうやってやったのみたいな。もう本当に素晴らしい、音楽も素晴らしいし、うん、もう本当に本当に、うん、これがね多分こんなに号泣したのはないっていうぐらい号泣した最初の作品だったっていう、はいはい、その思い出みたいな思いは今でもあって、はい、やっぱりそう言いますよね、自分の作品でやっぱそういうものが出ちゃいますよね。すごい影響された作品、ものすごく影響されてますね。ちなみに映画撮るときに見直したりするんですか、こう直前にエレファントマンと見て、あ、あの、ね、ちょっと気持ち上げようみたいな。スピルバーグはそれやるって言いますよね。言いますよね、僕はやんないですね。あ、そうなんですね、うん、だからなんかあんまりそれやっちゃうと、はい、なんかこう凝り固まってっちゃって、うん、こう成長しないものが出来上がっちゃう感じがありますよね、はいはい、ごめんなさい、ほんと書けない、はい、いや、でも書けてます、はい、はい、じゃあ2位、新レッドライン、新レッドライン見てないんですね。これね、うん、でもこれ当時アカデミー賞候補にもなりましたよね。これもものすごく衝撃でしたね、はいはいはい、まだ僕大学生だったけど、うん、映画の概念をちょっと覆されましたね、はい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 、で実際キャシャーンはものすごいこれから影響を受けてます、ね、あ、そうなんすね。キャシャーンもありとあの戦争に突入していくじゃないですか。そうですね、戦い、その辺もやっぱり、うん、テネシマレック監督ってすごいモノローグで進んでるんですね、うんうん、そのモノローグと映像の融合みたいな感じでいくんで、うん、か結局コラージュっぽいんで、ものすごく、うん、はいはいはい、ツリーオブライフとか見てますよね。あ、見てます見てます、うん、同じ監督です。あ、そっかそっか、うん、僕の本当大好きな監督の一人ですよね。ショーンペンも出てるんですね。出てます、ショーンペンって書いてある、ジョージ
クルーに出てる、まあ、もうジョン・トラボルタも出てるし、いやみんなめちゃめちゃ出てる、オールスター感謝祭、オールスター感謝祭、だからそれぐらい有名な監督さんで、その方がずっと辞めてて、うん、映画を、でそこからまた復活された時なんで、もうみんな出たい出たい出たい、そういう風になって、もう本当みんなちょい役ですよ、トラボルタとかもあのジョージ・クルーニーとか本当ちょい役、それでも出るって言ったってことですよね、うん、そうなんだ、見よう、好きな場面とかあります？シーン、いやだからそれもなんか言えないような、全編がだから切り取れないんですよ、シーンっていう概念、シーンっていう概念じゃないから、なんかもう全部がこうなんていうのか、コラージュみたいに繋がっていく、すごい壮大なる、はい、うん、あの詩、三分詩みたいなものなので、こうここのシーンっていうのがない、うん、まあ素晴らしいです、本当に本当に素晴らしい、はい、はい、1位お願いします、はい、アポカリプスナウってやつですね、これ放題だと地獄の目視録、わー出たのリダックスっつって、あのディレクターズカット版、はい、3時間半ぐらいあるけど、うんうんうん、まあこれに行かざるを得ないですね、へえ、そうなんすね、これも戦争になっちゃう、そうですね、戦争映画ですよね、まあ戦争映画っていうか戦争を題材にして人の心の中に入っていく、ね、うん、そうですね、はいはい、で特にこの3時間半バージョンっていうのは、うん、まあ凄まじいですよね、うん、見たことあります？僕どっち見たかなって感じですね、うん、まあ、とにかくもうオープニングからもう本当にって感じですよね、ベトナム戦争の後の話ですよね、うん、まあ、ベトナム戦争の中で一人の男を探しに行くんですけれども、はい、でそのエンディングに向けてのもうあの一連のシーンはもう神がかってるとして、これは何度見てもこれどうやってやったらこんなことになるんですかっていう感じの、なんていうのかな、神がかってますよね、やっぱりこう映画の見方としてどう撮ってんだろうがやっぱ出ちゃうわけですか、あのですね、これはちょっと映画監督から言わせていただくと、はい、よくその映画をご覧になる方たちが脚本をもうちょっとこうすればいい、物語こうすればいいっていろんな意見があるんですよ、はい、もっとこうすればいいじゃない、うん、もっとなんでこんなことこうなってんだよ、なんでかんだって言いますよね、はいはい、それはもう分かってるんですよ、こっちやってるんだ、分かってるか、その、うん、脚本が大事、お芝居が大事、はい、ありとあらゆるものが大事、そんなのみんなプロだから分かってるんですよ、うん、しかし実際撮影となったらですよ、うん、お金が足りない、時間が足りない、まあ、天候がうまくいかない、スタッフが事故っちゃう、私が辞めちゃう、はい、ということを聞かない、はい、なんだかんだってもうとんでもないアクシデントの連続なんですよ、毎日、はい、でそうなってきた時に僕いつも言うんだけど、もう神様がプロデューサーだって言うんですね、はぁ、うん、だからもう神様に委ねるしかないポイントが来るわけですよ、はい、どっかで、はい、だってクランクインする前はもう完璧なる頭の中であるわけですから、ね、はい、理想形が、はいはい、でもそれがそうなっていかないんですよ、まあ、そうですよね、でそういう意味だとこの地獄の黙示録、特にエンディングの方なんて、これもうどう何の奇跡がどれだけ重なってこんなことになるんですかっていうような風に見えちゃう、なるで、うん、逆にこうやって撮ろうと思ってもこんなこと撮れないじゃんっていう、それ見せつけられちゃうと、もうなんか人間が作ってると思えないそれこそ神が、それこそ神が、神が作ってるみたいな、コッポラも神みたいなもんですもんね、うんうん、ということで、じゃあキリア監督からちょっと告知いただきますね、はい、ですね、4月7日の公開の世界の終わりからという作品です、はい、はい、こちらどういう作品ですかね、私の作品の中で初めて女性が主人公で、あ、本当にそうですね、確かにそれも女子高生が主人公っていう作品です、今に通ずることだと思うんですけども、うんうん、非常に貧しい環境で育っていて、うん、それで親がいなくて、もう非常に困難ばっかり起きてる女の子、うん、でそういう子たちって今多いと思うんですよね、うん、確かに、うん、でその子のところに、ある日政府の特殊機関の人たちが来て、あなたが見る夢を教えてくださいと聞くんですね、はい、でそうすると 何の話をしてるんですかってなるんだけれども、はい、その夜に彼女が夢を見てしまって、はい、そこから物語がスタートするっていう話ですね、そこからがまた結構ドライブするというかね、そうですね、そうですね、ブーンと、それでまあ、あ、言っていい、大丈夫、そこまで大丈夫なんですか、うんうん、まあそこまでできればカットしないテーマはすごくちっちゃいんだけども、物語はものすごく大きいというか、うん、びっくりするぐらい大きいですよね、いや、びっくりご覧になりました、まあ、わかりました、ありがとうございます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 、ぜひ劇場で見てもらいたい、そうですよね、いやいや、なぜならば今回
音をものすごくやったんですよ。ああ、はいはい。いろんな音を混ぜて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 やって、うん、それで普通やらないんだけども編集をしながら音もやったんですね、絵の編集をして音楽をつけて、それでまた編集し直して、それでまた音をやって、何度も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 繰り返していくっていうことは普通映画の現場だとタブーなんですね。 それをやるなって言われてることをもうとにかくやって、全部一つになってものすごく臨場感が溢れる。そう聞くと劇場でちゃんと、うん、で見たくなる。これは本当に劇場で見てもらいたいですね。こだわりポイント、うん、音、音ね。ちなみに最新作にして最後の作、うん、これね、気になってて、うんうん、でどう触れていいんですか、これ。これを最後にしようと思っていて、一回ちょっと映画というものから離れてみようっていう気持ちがあって、映画って本当に大変なんですよ、うん。でやっぱり身を削って作るもので、うん、それをなんかもう20年続けてやっていて、うん、普通のことがよく分かってないんで僕、うん、受験もしたことないし、うん、就職もしたことないんで、はいはいはい、創作者ではない人間に一回なってみたいなっていうのがあって、そういうことです。となるとこのね、タイトルの終わりからっていうタイトルがなんか確かによりちょっとダブルミーニングというか。なるほど、自分も考えたことなかった、ね、考えてなかったですかということで、キリア監督、今日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとう。楽しかったです。楽しかった。なんか情熱的な方なんだなっていう。ね、確かに。情熱的だし、なんだろうな。ちょっと、なんて言えばいいの？感動的っていうか。うん、なんていう映画への愛が。ああ、そうね。そういうことね。ラブ、ラブっていうか、まあ、愛がね。好きじゃないのよ。恋人。愛、うん。恋人に対するような感情を感じた。そう、だから、すごい愛してる恋人がいるとするじゃないですか。はい。でも愛してるからといって関係がうまくいくとも限らない。うわ、なるほど。でしょ、うん、ね、喧嘩したりとかね、言うこと聞かなかったりとか、あ、ありますよね。口論になって、でも一回別れてみようって言わないと分からない。一回本当に別れよう、一回別々の道に行ってみようってなって初めて、あの人が本当に必要だったのかそうじゃないのか分かるんじゃないですかっていうのが僕に対して思ってることです。好きすぎる。そう、好きすぎちゃう。映画を、うん、いい男ですね。ただあれですよ、皆さん忘れてますけど、冒頭でラムちゃん2回飲みに誘ってました。それ皆さん忘れないでください。ちょっとあの軽い男です。その通りです、その通りです。その通り言わないで。軽い男なんで飲み行きましょう。あ、1位なんだろう。あれかな、シックスヘッドジョーズかな。何、うん、その B 級ばっかさ、あのゲストに愛想笑いさせないで。変な B 級映画言って、ね、やめてください。乾いてた。もう乾いた笑い。いい方だから。あ、ごめんなさい。はい。